おはようございます。昨日ですね、くまくんが非常に素晴らしいアイデアを思いついてくれたのでご紹介したいと思います。それがですね、これですね、このハイハットの上にバチがついているこれなんですけども、カホンやるときよくハイハットを使いたいときありますね。でそういうときに、手だとあんまりならない、あとこうバチを勝手に持ってやることもあるんですけど、こうするとなんか両手がカホンで使えないんで、ちょっといまいち不便な感じなんですね。まあ悪くはないんですけどね。で、そういう風にやってた僕を見かねてですね、くまくんがここにこうバチがあったらいいんじゃないかみたいなことを言ってくれて、まあいろいろ試した結果、普通にヘアゴムでこうぐるっと巻いてここにセットするだけでこう、自動的に戻ってくれることを発見してですね、これを使えば要するに両手がこう素手の状態でバチの音も出せるということですね。はい、こんな感じでハイハットオープンもいけます。ということで、これパーカッショニストにとっては結構こう革命的な、こう何にもバチ持たなくていいっていうのは非常に大きいですね。持ち帰る手間もかからないので、あとはですね、ちょっと慣れてこればこれダブルストロークとかもいきますね。でよくたどどどどみたいな、はい、こんな感じとかできて非常に楽しい感じです。ヘアゴムでバッシュ、ぜひ試してみてください。